おいレーム、今日はヤバい話を持ってきたぜ。またなの？最近ヤバい話しかないわね。マイナンバーカード、お前ちゃんと更新したか？更新？何それ？それがな、2026年の制度改正で更新しないと死ぬレベルの話になったんだぜ。死ぬって大げさでしょ。大げさじゃないんだな。これが実際に人生が壊れた男がいる。田中さん、仮名な、42歳、独身、都内の IT 企業に勤める普通のサラリーマンな。年収は580万、特に借金もなく至って平凡な生活を送っていた。普通の人ね。何が起きたの？2025年の秋、マイナンバーカードの更新通知が届いたんだ。電子証明書の有効期限が切れます。更新手続きをしてくださいってやつだ。届いたのは覚えてます。でも忙しくて孫でいいかって。わかるわ。役所の手続きって面倒よね。そう、まさにその面倒くさいが地獄の入り口だったんだぜ。田中さんは結局3ヶ月間放置した。そして2026年1月、期限切れの通知が届く。正直期限切れても別に困らないだろうと思ってました。ところがだ、2026年の制度改正で状況は一変していたんだな。2025年の秋に成立した改正法では、マイナンバーカードの電子証明書が健康保険証、公金受取口座、確定申告、全てに紐付けられたんだ。それは知ってるわ。マイナ保険証ってやつでしょ。そう。だが問題はここからだ。電子証明書が失効すると、これら全ての機能が一括停止されるんだぜ。一括停止？田中さんの場合、最初に起きたのは健康保険証の無効化だ。2026年2月、風邪で病院に行ったら保険証が無効ですと言われた。最初は病院の間違いだと思いました。でも調べたら本当に無効で、その日の診察代全額自費で1万2000円取られました。風邪で1万2000円？普通なら3000円くらいよね。これはまだ序章だぜ。次に起きたのが公金受取口座の凍結だ。2026年度の各種給付金、電子証明書が有効でないと受け取れない。住民税非課税世帯向けの給付金50万円申請しようとしたら、電子証明書を更新してくださいの一点張りで。じゃあ更新すればいいじゃない。ここが地獄のポイントなんだな。更新手続きが予約制で、最短の予約枠が3ヶ月先だったんだぜ。3ヶ月？その間どうするのよ。どうにもならない。制度の隙間に落ちた人間は誰も拾ってくれないんだ。何度も市役所に行きました。でも窓口は毎回2時間待ち。予約が必要です。現在の空き枠は5月施行になります。今すぐ更新できないんですかって聞いたら、制度上対応できかねます。で、それだけ。お役所仕事の極みね。しかもな、この間にもっと厄介なことが起きていたんだ。確定申告だ。2026年は e-tax が電子証明書必須になった。田中さんは副業の申告が必要だったんだが、申告できない。紙で提出しようとしたら、原則電子申告ですと突っ返されて、結局申告期限に間に合わなかった。それって延滞税とかかかるんじゃ。その通りだ。無申告加算税 15% 足す延滞税が発生した。副業収入200万に対して追加で約40万円の税金が課された。40万円？カード更新しなかっただけでよ。まだ終わらないぜ。銀行口座の問題だ。マイナンバーと紐付けた公金受取口座が本人確認不備で制限がかかった。ある日突然 ATM でお取り扱いできませんって。給料の振込口座だったんです。生活費が引き出せなくなって。嘘でしょ。給料も下ろせないの？正確には制限であって凍結ではないが、窓口に行かないと動かせない。しかも窓口での本人確認に有効なマイナンバーカードが必要という無限ループ。積んでるじゃない。田中さんの損害を計算してみるぜ。医療費の自費負担分約15万円、受け取れなかった給付金50万円、無申告加算税足す延滞税約40万円、口座制限中の利便性損害を入れると総額100万円超だ。カードの更新をサボっただけで100万円だけじゃないんだな。制度が全部つながってることを知らなかった。これが不可逆な転落の構造だぜ。田中さんが SNS に相談を投稿したら大炎上した。自業自得通知来てたのに無視した方が悪いの嵐だ。まあ気持ちはわかるけど、通知は来てたわけだし。そうだな。だが問題はそこじゃない。通知1枚見逃しただけで人生が壊れる制度設計が異常なんだぜ。
確かにそうよね。専門家に聞いてみたぜ。行政手続きの弁護士によると、救済措置が不十分なまま連携を強化した制度設計に問題があると、更新の猶予期間や段階的な機能制限があるべきだったとな。いきなり全部止まるんじゃなくて段階的にってこと？そうだ、フェールセーフがないんだよ。落ちたら一気にそこまで落ちる。ちなみに田中さんは氷山の一角だ。2026年1月3月で電子証明書の期限切れは推定50万件以上。50万人も？そのうちどれだけが田中さんと同じ目に遭っているか正確な数は出ていない。だが相談件数は前年比3倍に跳ね上がっているらしい。ところで田中さんはその後どうなったか気になるか？当然よ。どうなったの？5月にようやく予約が取れて更新手続きは完了した。口座制限と保険証は復活したが、給付金はどうなったと思う？更新したんだからもらえたんじゃないの？申請したら申請期限は3月末でした。訴求申請は受け付けておりませんって。更新できた時には期限が過ぎてたってこと？そうだ、予約待ちの3ヶ月が命取りだった。50万円はもらえなかった。取り返しがつかないじゃない。だから不可逆な転落と言ったんだぜ。時間は戻らない。国会でもこの問題が取り上げられているぞ。野党が制度設計に欠陥があると追及したら政府側の答弁が笑えるんだぜ。なんて言ったの？周知徹底を図っており、利用者の責任の範囲内と考えております。つまり全部自己責任ってこと？そういうことだ。ただ猶予措置の導入を検討しているとは言っている。検討当たって田中さんには1円も間に合ってないじゃない。これが役所の時間軸だ。被害が出てから動く。予防は後回し。ひどい話ね。田中さんみたいにならないための最速の行動を教えるぜ。今すぐスマホでマイナポータルを開いて電子証明書の有効期限を確認しろ。マイナポータルってアプリ入れてない人も多いんじゃない？カードの裏面にも有効期限は書いてある。まずそこを見ろ。そして期限まで6ヶ月以内なら今日中に予約を入れるのが鉄則だ。なんで6ヶ月前なの？まだ半年あるじゃない。予約が3ヶ月待ちになっているからだ。まだ大丈夫の感覚が命取りだぜ。6ヶ月前から動かないと間に合わないのね。2021年にコロナ給付金でカードを作った人は今年が更新ラッシュのど真ん中だ。当時大量に作ったからいまいちひとしに期限が来てるのね。だから予約が取れないのか。その通りだ。自分だけの問題じゃなく構造的な渋滞が起きているんだぜ。教訓をまとめるぜ。1つ目、行政の通知は絶対に無視するな。2つ目、マイナンバーの有効期限を今すぐ確認しろ。3つ目、期限が近い人は今日中に予約を取れ。本当に怖い話よね。お化けより怖いわ。そうだな。本当に怖いのは人間じゃなくて制度だぜ。隣人の狂気ならぬ制度の狂気ね。うまいこと言うじゃねえか。でもまさにその通りだ。面倒くさいの一言が100万円の損害になる時代だぜ。みんな今すぐマイナカード確認してね。チャンネル登録と高評価よろしく頼むぜ。次回も隣人の狂気でお会いしましょう。次はもっとヤバいネタを持ってくるぜ。